はい、コナンです。妖怪ウォッチプニプニやっていきたいと思います。現在の状況なんですけども、第5のお宝残り4色まで来ました。落ちません、マジで落ちません。なので今日はですね、横取り仕掛けていきたいなと思います。今ですね、武道会の優勝回数681回まで来ました。結構ね、順位の方はですね、全体ランキングやばいっすね。4500ってなんだよ、このペース落ちるどころか上がっとるやないかっていうね。これは2000回やべえな。ちょっとね、ランキングご褒美ね、狙っていきたいとは思ってますけども、さあ行きます。さあ、横取りチケット、できればですね、無料配布で7まで行きたい。だから負けはね、許されません。なのでチャンスタイム使っていきます。横取りのコツはですね、いろんな戦略あるんですけども、僕の場合はですね、あまりこの戦力は上げずにですね、みんながね、周回しているであろうマッチングが多くなるこの戦力に落としてですね、やってます。横取りの勝敗を決めるのはね、戦力だけではなくてですね、だいたい自分より強い敵しか当たらないんで、さあ順番に行きます。このどの色からね、狙うかっていうのもポイントです。僕の場合は勇ましを最後に残します。さあ、マッチング薄ら影なんで、勇まし豪傑狙い。勇まし周回結構多いよね。今回種族制限がですね、勇ましニョロロンがね、制限のない種族になるので、トーナメント周回している人は勇ましニョロロン染めがね、多いかと思います。なのでそこを狙うのもありかと思います。センター勝ちとチャンスタイムを使ってやれば、よっぽどね、負けることはないかと思います。特攻キャラはあってもなくてもね、いけると思います。さあ、残り2色、こっからが本番だよね。今回はですね、今までの武道会と違ってですね、結構ね、落ちます色が。なので頑張れば横取りなしでもそこそこまで集めることができます。なので今回はちょっと簡単めかなっていう気がするけど、まだ分かりません。さあ、マッチングもいい感じですね。さあ、センター勝ち、これがでかいんです。さあ、行きましたね。さあ、大体みんなね、種族染めてね、周回している人が多いんで、センター狙いでいけばいけるんじゃないの。さあ、最後勇ましい。さあ、チケット切れたんでミッションでいただきます。さあ、勇ましでニョロロン狙いでいきます。さあ、周回していそうな人、ニョロロン。さあ、このリュウタ周回してんじゃないの。さあ、ニョロロン狙い、こっちはね、スーパーヒーローパーティーでいきます。さあ、カメラライダー、そしてウルトラマン、お、いい感じじゃないですか。さあ、そしてセンター勝ちからのカメラライダー、そしてウルトラマン。さあ、行きましたね。さあ、なんとかですね、お宝負けずに集め切ることができました。第5のお宝。さあ、報酬は、お、投手の書あるね。これいいんじゃね。さあ、こんなパーティー、投手の書はですね、佐藤場龍太投手、これ合成で手に入れることができます。サイズアップとダメージアップがあります。さあ、そして雷電流使っていきます。まだね、プラス2凸です。全然落ちません、やべえ。できれば限界突破マックス狙っていきたい。ほんとこれ使えるキャラなんですよ。そして軍神佐野、タップでデカプに周囲を消すニャンボキャラです。豪傑の種族効果アップ、そしてスサンのブレイダース、全消し3種類のプニを整理する、そして復活があります。ワンチャンあります。さあ、そしてですね、ウルトラセブン使っていくぜ。全消し&デカプニの技ゲージを多く貯める。さあ、こんなパーティーでいきます。なんだ竜王。
さあ、ナンダ竜王もですね、むちゃむちゃ使えるキャラ、 SS ランクなんだけどダメージカットのスキルがあるんでむっちゃおすすめ。まあ僕はですね、もうすでに限界突破マックスまでね育成してるんで、まあ今回ねドロップさせることはできませんけども、持っていない人はぜひともここは貫突してほしいかなと思います。まあ、SS ランクなんでね、ドロップ率はねそんなに悪くないかなと思います。ただ挑戦者なので、まあ、運よくね遭遇できるかどうか、このあたりがポイントにはなってきます。さあ、このリュータ闘志意外と強いよね。さあ行きましたね。さあ何か落としてほしいお宝お願いします。落ちませんね。今回お宝のドロップ率自体は結構高いんです。12ポイント。さあ次は、さあ覚醒オロチいきます。今回これはどうなんだろうね、僕だけなのか挑戦者のドロ率がね低いんですよなんてだろう、偏りあるからしょうがないか。いつもは挑戦者は結構ねサービス的な要素があってね結構ドロップしてくれるんだけど、今回渋いんすよね。まあただ挑戦者今回そんな強くないんで、さあ必殺技連発していく、もうフィーバータイム外で連発していけばいけるんじゃないかと思います。さあデカブに作っておいて技ゲージ多く貯めるからの軍神、元祖軍神、よっしゃ落としませんね。何も落ちず、だんだんこのお宝のドロップ率もね悪くなってくる。12ポイントさあ超覚醒マムシ行事いきます。さあそろそろ何かドロップしてほしい挑戦者。さあデカブに作っておいて技ゲージ貯めるからの、さあ鉱物与えます。 SSS ランク。さあちょっとドロップしてほしいな。お宝付きでお願いします。厳しいね厳しい。ちゃんと鉱物も与えてるんだけどね。12ポイントさあ次は、おっと超強敵来ましたね。超覚醒青龍来ました。ちょっとこれはですねギミックいやらしい、この技ゲージ吸収がいやらしいんで、このデカプに作るスキル、そして技ゲージを固めるスキルをうまく使っていくと、まあ勝ちやすいかなと思います。さあ鉱物与えます。 SSS ランク。さあものすごく懐きました。さあ技ゲージ吸収結構えぐいっすね。さあこれで技ゲージ貯めるからの、まあ、うまくね技をつなげていくからの、さあフィーバータイム外で削るぜ。さあこのつなげてサイズアップスキル結構強力。しかしこの吸収ギミックマジエグいっすね。なかなか。さあこれでどうだ、もう一発か。これでさあ行きましたね。さあドロップオルシュス、落ちませんむっちゃ渋い。どうした。さあそして12ポイントおっとついに来たぜ、超強敵の雷電竜。雷電竜はね強いんですよ。一応特攻なしでも倒せますけども、特攻あると周回むちゃむちゃはかどります。その雷電竜自体もほんと使えるキャラなんで限界突破したいんだよね。今回逃すと今度またいつね雷電竜登場するかわからないんでゲットしておきたい。さあデカブに作っておいて、デカブに作って技ゲージ貯める、
そして G を1パーツ。いきましたね。59万ダメージ。落ちねえ、マジ落ちねえ。今日はダメだな。今日はマジであかんっすね。さあ育成していきます。